おんじゃす。どうも、サオでございます。いい天気ですね。はい。で、今回はですね、ポケモン公式ツイッターにこんなのが来ててですね、マックスレイドバトルに3週間連続で特別なポケモンが出現。第1弾として巨大マックスしたピカチュウが、5月19日火曜日から期間限定でポケモンソードシールドのワイルドエリア内のポケモンの巣に出現中ということで、第1弾としてって書いてあるんで、この、まず今回が巨大ピカチュウになってます。まあ巨大ピカチュウってかなりレアな個体が、まあ複数ゲットできるっていうのも、まあまずレアな点ですね。レッツゴーピカチュウ買った人かわいそうじゃね？まあそこはあのゲーフリさん賢いから、そもそもこのピカチュウの巨大マックス個体がなんか限定、レッツゴーピカチュウ買った方限定っていうのは書いてなかったです。だから大丈夫です。で、今回のこのピカチュウなんですけれども、まあ、巨大できるだけでレアなんですが、それ以外にもかなりレアなポイントがあるので、その辺も話していきたいと思います。ではやっていきましょう。久しぶり。ワイルドエリアニュースね、受け取るのをお忘れなくっていう形で。で、まあ、どこでも出ますね。まあ、いつも通り。ちょっと見に行きましょう。まず、この、まあ、効率よくゲットする方法なんですけど、まあ、とりあえずあの、期間限定レイドを見つけて日付変更で回していくって。あ、もう見つかった。まあ、ソロなんで、まあ、無限ダイナで行くか。一番早いからね。うん。まあ、他育ててないだけだけど。まあ、基本僕はあの、ソロでしかできないので、もう名前を背負っている以上、そう、他の人とできないですよね。はい、行きましょう。ピカチュウはですね、このピカチュウなんですけど、まあ、解説するとですね、あの初代のピカチュウをあのイメージして作られているデブピカです。で、初代の頃はあのピカチュウはあのケチャップが好きだったっていう設定があって、最近なんかケチャップ関連のグッズがね、あのポケセンから出始めたんですよね。サンダースさ、なんでスピードスター使った？そう、回避率上げんね。巨大バンライがこれ全体麻痺なんですよ。めんどくせえなってとこもあるんですけど、めちゃめちゃ嫌がらせ型じゃない？まあそうだね、あのかなり嫌がらせ型、うん、回避率上げた上でね、回避上げて巨大万来で全員麻痺っていうね、バグみたいな型っすね。まあただ電気玉持ってなくてもボルテッカー覚えてるっていうのが、まあめちゃめちゃ楽ですよね。まあ皆さんうざいですが頑張りましょう。まあ、だからこそこの蓄電とか、まあその辺飛来心とかのポケモンで行った方がいいですね。あのマルチとかの場合は。おい、鉄火波動技優秀だな。影分身マジで。それでスピードスターを打っているのね。なるほど、当てた、さすが。そうで、波乗りも覚えてます。で、ただこの波乗りはあの今デスク技になってるので、別に波乗りを覚えること自体はレアじゃないです。で、そう、ボルテッカーも覚えてます。ただの波乗りボルテッカーピカチュウってこと？そうで、そう思うと思うんですけど、今回はどこがレアなのかっていうと、先ほどからねサンダース10万ボルト打ってくれって言ってるんだけど、あの夢特性も出るじゃないですか、レイドって。ってなるとこのピカチュウが夢特性ボルテッカー持ちになるので、めちゃめちゃレアです。で、さらに言うと今回期間が1週間しかないので、これ必ずゲットしてください。まあ、何体か。うん。まあ、マニアの方以外はいらないかもしれないですけど。まあ、とりあえず、まずそこが、あの、ボルテッカーと飛来心の両立っていうところがめちゃめちゃレアです。ナイス。まあ、あと捕まるかどうかだけどね。捕まえろ。まあ、でもちょうどいいなんかタイミングでね、あの、レイドのイベントをかましてきましたよね。で、まあそのレイドのイベントの期間からちょっとわかることもあるんで、まあ後で調べたことまとめていこうかなと思うんだけれども、こういう風にね、あの話題をそらしていけば、あの気づかない間にボールに入っているっていうね、こういうテクニックがありますので、ありがとうございます。あれ、ソロって確定だっけ？ちょっと忘れちゃったわ。巨大は確定じゃなかったはず。あー、なんか電気玉落としたりはしないのか、そこあんのかなと思ってた。おう、静電気。で、ちょっと注意が必要なんですけど、今回の巨大ピカチュウで飛来心を捕まえればいいってわけではなくて、ちゃんとボルテッカーを覚えた飛来心の巨大ピカチュウをゲットする必要があります。まあ、そもそもボルテッカーって卵技なんですよ。だから、まあ、飛来心持ってるピカチュウに、あの、預かり屋に預けて、あの、遺伝技移せばいいんじゃないかって思うと思うんですけど、
まあ、実はボルテッカーって卵技であって卵技じゃなくて、基本ピチューしか覚えないんですよね、イメージとして、まあ、ピカチュウとメタモンとかでもいいんですけど、電気玉をピカチュウに持たせて生まれたピチューがあのボルテッカーを、どの卵技よりも優先してあの割り込むんですよ、ボルテッカーって。なので卵技じゃなくて、まあ、遺伝技とも言いますけど、実は特別遺伝技というか特別卵技っていうカテゴリーに分けられているので、そもそもボルテッカーっていう技自体をアズカリアで、移すことができないんですよね、飛来神のピカチュウに。なので今回飛来神持ってるピカチュウかつボルテッカーを覚えた個体っていうのはかなりレアなものになっていて、なおかつこれ色違いを粘ればめちゃめちゃレアです。はい、まあそこら辺ね、あの、まあ、レイドの乱数とかやってる人はちょっとわかんないけど、まあ、できない人でもこの辺は粘ってみてもいいんじゃないですかねって思いますね、ピカチュウだし。で巨大万来はそれこそ全体麻痺なんで、まあ、そこそこ強いですよね。割と出やすいなこれこれ多分割と出やすいやつかもしれんわ。でまあまあまあ、で今回あのピカチュウが第1弾として来てるっていうのが僕的には重要かなって思ってます。これ1週間経つと別のポケモンに変わっていくっていう形になるんですが、まあ多分第2弾は、まあ、第2弾はもう皆様が予想してる通り、あの EV 巨大マックス個体の EV ってなってくると思います。で適応力かなになってくるのかな、まあ、夢特性も解禁されて、まあ、ただこのピカチュウほどのレア度はないというか、やっぱ飛来神ボルテッカー両立っていうのはかなりレアかな、うん、なんか結構すごいことだよね。で今回バグ起きてくれないかなと思ったんですけどね、バグ起きなかったっすね多分。いやなんかあるかな、ちょっと後で前回のやつみたいなことがあるかもしれないから、あのサブアカでもやってみよう。で、で、まあ、第2弾は多分 EV だと思うんですけど、第3弾は誰なのかって話になるんですけど、まあ、多分第3弾がね、あの、普通にニャース、初回特典、なんちゃらかんちゃらのニャースだと思うんですよ。で、まあ、ニャースが終わった時期が、1週間で19日から EV で、26日からニャースか。で、6月2日あたりになりますよね。そのニャースが。で、そっから多分剣盾ね、エキスパンションパスあたりが動き始めるんじゃないかなと、プレミア投げちゃった。思ってます。なので、まあ、6月初めの週あたりにね、多分エキスパンションパスの、まあ、延期されるかもしれないですけど、まあ、その辺の情報は僕的に出るかなと、思ってます。で、エキスパンションパス、おい、出てくんじゃねえよ。エキスパンションパスは、6月30日まで、6月末までの予定になっております。で、基本的にゲームが出るのって、まあ、金曜日だったり、次の日が、休みの日、だったりすると、販売促進というかね、みんな買ってくれるんで、まあ、そのあたりに出ると思うので、エキスパンションパス自体がね、出るとしたらですね。まあ、日付が今未確定な状態なので、まあ、19日、26日あたりで、まあ、26日あたりになってくると、これ給料日後とかになってくるんで、これかなりまあ26日あたり濃厚かなって思ってます。ただ、まあ、先ほどてか、この、まあ、結構前の動画で言った通り、あの、ザルードの映画自体の、前売り券の発売自体は、延期になっておりますので、まあ、そこがちょっと今、未知数です。まあ、なので今後の流れとしてはこの3週間のイベントをやってからエキスパンションパスあたりの情報が出てくるというか、まあ鎧のことの情報が出てくるっていう感じですかね。で新しいまあガラルの姿のポケモンとかが出てくると嬉しいな、どうなるかなみたいな感じです。でまあこっからちょっとネタバレ注意です。エキスパンションパスについての動画が以前出てると思うんです。でそれの中に、まあ、ガラルの毒ケイルが出るんじゃないかと、まあ、ここのね、髪飾りから毒ケイルの姿を模したものなんじゃないかなっていうねお話をしたと思うんですが、この後セイボリーさんはじゃあ誰モチーフにしたポケモンなんでしょうかみたいな、話をした時に、エスパーで金髪みたいなところで皆さん気づいてる方が多くてですね、まあ、これがガラルルージュラなんじゃないかとか、まあ、あとはスプーンがあるので、まあ、エスパーと絡めてスプーンを出した以上、まあ、使用ポケモン自体が、まあ、フーディンとかが入ってくるのかなって思います。で、新しいガラルの姿の、
候補としてはですね、実際に毒ケイリを出した上でセイボリーさん側がガラルのポケモン、ガラルの姿ポケモンを使わないとは、考えられないので、まあ、そこがルージュラになるんじゃないかなみたいなことは言われてます。はい、ということでございました。今回はピカチュウレイドイベントからちょっと今後の動きを、見ていきました。はい、もう少しで、7万人です。チャンネル登録よろしくお願いします。僕は8万人から YouTuber だと思ってます。僕が YouTuber になるために8万円よろしく。何言ってるか分かんなくなった。ご視聴ありがとうございました。高評価コメントもよろしく。